和歌山県の取り組みをお伝えする紀の国21テレビ和歌山アナウンサーの佐藤瑞穂です。それでは早速今週の特集をご紹介しましょう。前半は開かれたセンターを目指す和歌山県工業技術センターの取り組みを紹介、後半は知事と語る風水害・土砂災害から身を守るためにをテーマに仁坂知事が語ります。では早速前半の特集です。県内産業の中核的な研究機関として技術力でものづくりを支える和歌山県工業技術センターについてご紹介します。こちらをご覧ください。和歌山市小倉の和歌山県工業技術センターです。地域産業の中核的研究機関として県内企業が進展する技術革新に対応できるよう細やかなサポート体制で研究開発を後押ししています。また製品開発に向けた受託試験や研究、企業との共同研究開発など多様化するニーズに応えています。和坂所長にお聞きしました。我々和歌山県工業技術センターは県内の中小企業の皆様方を支援するということが大きな目標として日々活動しているわけです。で、ただしですね、どのようにして効率的にできるか、少ない研究員、少ない職員でですね、いかに効率よくその支援ができるかというのを日々考えているというところです。で、まあ、その結果今回のそのメインのテーマであるオープンラボというものが出来上がってきたということでございます。オープンラボについてはですね、平成28年から我々すでに稼働してまして、すでに最初に2つのオープンラボが稼働しました。1つは 3D スマートものづくりラボということで、ものづくりを支援するためのラボ、それからケミカルスマートものづくりラボということで、県内の化学系の企業ですね、ここを支援するための計算科学に基づくラボ、この2つ、これは平成28年にはもうすでに稼働しておりました。で、今回新たに2つのラボをオープンいたしました。1つが、和歌山県昔から皮革産業、繊維産業というのが発達してましてですね、この企業をいかにサポートするかということで、レザー&テキスタイルラボという形でラボをオープンしたと。それからもう一つ、ご存知のように和歌山県、果物だとかそういった農産物が多いということで、それをいかにして付加価値をつけて販売するかという中では加工というのが非常に大事になってくるということで、食品の加工を目的としたラボとして、フードプロセッシングラボと、この2つを新たにオープンしたということでございます。では4つのオープンラボを紹介しましょう。まずこちらは 3D スマートものづくりラボです。 3D プリンタ、CAD システム、産業用 X 線 CT などの 3D 関連機器が機能的に配置・整備され、デジタルデータを活用した効率的かつ高品質なものづくりを支援しています。機械産業部田比田さんに案内していただきました。こちらでは 3D プリンターを整備しています。2種類のタイプの 3D プリンターを配置しています。一方が光造形タイプの 3D プリンターです。もう一方はインクジェットタイプの 3D プリンターになります。それぞれ特徴がありまして、こちらはご覧いただいた通りすごく大きいサイズの造形が可能です。縦横が60センチ60センチ、深さが50センチのものまで造形することができます。光硬化性樹脂、光で固まる樹脂をこの層に溜めておりまして、溜めている液体の樹脂に対して天井方向からレーザー光線を照射します。当たったところだけが固まって造形されていくというタイプになります。こちらはこの2種類の樹脂を取り替えることができるようになっています。2種類装填することで必要に応じて硬い樹脂であったり柔らかい樹脂であったり、例えばこういう緑色の樹脂であったり、こういう白い色の樹脂であったり、あるいは
こういう柔らかい樹脂、これだったら透明の樹脂とグレーの樹脂を部分によって使い分けるようなことができます。このように 3D プリンターは物体の形状をコンピュータ上で立体的に描き設計することが可能で、複雑な形状や曲面などの設計が行いやすくなります。企業にとっては 3D プリンターを使うことで低コストで精密な試作品を作ることができるなどのメリットがあります。こちらは家庭用品メーカーの小久保工業所さんの利用事例です。こういったザルとボールが組み合わさった商品なんですけども、これは光造形装置で造形しています。外観形状はもちろんですけども、こういった機構も合わせてこう検討することができるの で喜んでいただいてます。こちらは大和化学工業所さんから依頼いただいた造形物です。持ちやすさであったりとか、こういう脂肪加工というんですけれども、米粒がこうつきにくいような形も詳細に造形することができます。こちらは日清化学株式会社さんの利用事例です。これはエアゾールスプレーの自動噴霧器、外観ももちろんですけれども、こういう内部の構造も詳細に設計することができるので喜んでいただいております。代わってこちらはフードプロセッシングラボです。食品加工室では食品開発のための関連機器を機能的に集約配置し、効率よく使用することができます。食品産業部中村さんに案内していただきました。こちらは加熱水蒸気発生装置といいまして、高温の水蒸気、例えば100度とか200度の高温の水蒸気を食品素材に当てて加熱する装置になっております。酸素が非常に少ない状態で加熱できるということで、酸化による食材の劣化を抑えることができるというのが特徴になっています。水蒸気による加熱というのは非常に熱の伝わる速度が速いというのも特徴になっていますので、短時間で高温の加熱をすることができると、そういうのも特徴の一つになっています。例えばこれは冷凍の梅なんですけれども、食品素材などを一定の速度で流しながら連続的に加熱をしていくということも可能ですので、加熱処理だけではなくて食品の表面の殺菌処理とかをするのにも非常に有用な装置になっています。こちらはパルパーフィニッシャーといいまして、裏ごしをする装置になっています。で、このようにここから食品素材を入れますと、中でブラシが高速で回りまして、で、そこからこのメッシュを通して裏ごしをすると。でこれが2段ありまして、下の段には上の段よりも細かいメッシュが入っているということで、非常にきめ細かいピューレというのが作れると、そういった装置です。我々もそうなんですけども、和歌山県の特産品とかを生かした加工食品というのは力を入れてますので、そういったものを、使って、和歌山の、果実ですとか、そういうものを使った加工食品の開発、それに、そういったご要望がありましたら、ぜひともご活用いただければなと思います。続いてこちらはレザー&テキスタイルラボです。先ほど和坂所長のお話にもありましたが、和歌山県では皮革産業、繊維産業が伝統的に盛んです。染色、繊維、糸、布、皮革に関連した機器や資料を機能的に配置し整備しています。こちらは革の屈曲試験機です。繰り返し折り曲げることで革が受けるダメージを測定しています。摩擦堅牢度試験機も見せていただきました。色のついた革や生地を白生地と擦り合わせた際にどの程度色移りするかを試験する機械です。このような試験が高品質なものづくりを支える技術力につながっているんですね。最後に紹介するのはケミカルスマートものづくりラボです。化学反応や材料設計に関するシミュレーションが可能な計算科学システムを配備しています。物質の特性をあらかじめ計算により予測することで、県内化学産業の製品開発の効率化を支援しています。
開かれたセンターを目指す4つのオープンラボの取り組みに期待が高まります。最後に今後の展開を和坂所長にお聞きしました。工業技術センターのですね、大きな目標に、その開かれたセンターに向けてという取り組みがあります。まあ、これは極力たくさんの方々にですね、工業技術センターにお越しいただける環境を作るということで、まあ、オープンラボという取り組みを積極的に進めておりまして、今年新たに2つのラボを追加して、今4つのラボで今運営しているというところでございます。でさらにですね、また県内の企業の皆さん方にヒアリングしたりですね、アンケート調査した結果、やっぱりロボットだとか IoT、AI というものに対する要望が非常に高いということが分かりましてですね、自動化促進ラボ、これちょっと名前がですね、まだ正式には決まってないんですけども、まあ、一応仮称として自動化促進ラボという形で、ロボットであるとか IoT、AI の関連の機器を備えた5つ目のラボですね、これを今計画しているところでございます。これも広く県内の企業の皆様方にお使いいただければというふうに思っております。紀の国21、後半は知事と語るです。今回は風水害、土砂災害から身を守るためにというテーマで、仁坂知事にお話を伺っています。ではご覧ください。台風や大雨によります水害、土砂災害が心配される季節となってまいりました、うん、最近は全国的にもゲリラ豪雨というのが頻発していますよね、はい、そして和歌山県では昨年の10月台風21号による大雨による被害がまだ記憶に新しいところなんですよ ね、 すね。まずは和歌山県におけます水害や土砂災害の発生状況から教えていただきます。本当に全国的にものすごいいっぺんに雨が降るというのとかね、はい、多いんで、今笠間さん言われましたけど、和歌山県にとってはまだ忘れられないのは平成23年の紀伊半島大水害ですよね、はい、もう和歌山県が潰れてしまうんじゃないかと、あの時は思いましたね。そうですね、でこの、昨年の10月 の、 台風21号も結構大きかったんですね、はい、雨としては、はい、ちょうど雨量でいうと一番多いところで紀伊半島大水害の時の半分ぐらいやっぱり降りましたね。やっぱり半分ですから、はい、そんなにものすごいことになったわけではないんですけれども、それでも大変な被害が出たんですよ、はい、で特に紀南と、まあ、熊野川ですね、それから紀の川の流域、はい、そういうところは川にですね、水が流れ込まないっていう、川の水位が高くてね、まあ、そういうことが結構あって、はい、でかなり広範に浸水をしたんですね、はい、それから崖崩れなんかも、これも紀北中心ですけども、うん、結構あって、はい、それで大変なことになるかなと思って心配するようなところがいくつかも出たんですね、それから大変残念なことにですね、県が一生懸命やってた広域農道が、はい、紀の川市で、はい、崩れましてね、うん、で、それはやっぱり県 の、 工事も原因の一つということでございますので、これは本当に申し訳ないと、それで一人の方が亡くなられたんですよ、うん、で死者はゼロにするというのが大目標ですからね、痛恨の極みということもありました。そうですね、はい、県における浸水対策、また土砂災害対策における取り組み、そしてまた今後の方針については、はい、今申し上げましたけど、痛恨の極みと言ったんですけど、はい、やっぱりだからといって方針は変えるわけにいかないんですけども、やっぱり人命ですね、はい、人の命は絶対に失わないようにしようというのが大原則ですね、被害が出た時は、はい、速やかに、それが復旧できるようにするとか復興できるようにするとか、そういうさまざまなことを考えておかないといけないし、それから被害が出ないようにまず第一にね、はい、ソフトハードの両方の対策もしなきゃいけない、はい、ということだと思います。そうですね、ではその中で水害対策のハード部分について教えていただきたいんですが、はい、水害というと、まあ、大事にこう考えるのは川ですよね、はい、そうですね、で和歌山県のこれ川なんですけども、紀伊半島ですから、まあ、真ん中のあたりからこう放射状にこう川が流れてくるというような形になってるわけですね、はい、でこの多くの河川で河川整備計画というのを実は作ることになってるんですけども、はい、
和歌山県はずっと歴史的にあんまり作ってこなかったんですよ。でまあそれはねやっぱりこう計画立ててもなかなかできないよなというようなこともあったと思うんですけどもね、やっぱりそれじゃいけないんで、はい、ちゃんと計画的に科学的に対策をしようというのと、はい、それから見える化をしようというんで、はい、今どんどん各地で河川整備計画というのを大きな河川について作っています、はい、例えば日高川でいうと四川の西川なんてのも入れた、はい、そうい う, こうエリア の,、ね、河川整備計画を作ってるんですね、はい、それに従ってハードウェアを、まあ、これは下流からやらないとしょうがないんですけどね、はい、着々とやっていくということになりますね、はい、急ピッチで加速しているようですね。そうですね、はい、それに合わせて中小河川、はい、これがやっぱりいろいろ悪さをするんですね、はい、で大河川に中小河川が接続しているときに大河川の水位が上がると中小河川の水位も上がって、はい、周りから水が入らなくなるということがあるの で,、でこれに対して中小河川の堤防を高くするとか、はい、流れを良くするとか浚渫をするとか、はいはい、そういうようなことも結構これは21年ぐらいからかな、はい、力を得てやってきました、はい、で当時から比べると今予算規模が倍ぐらいになってるんですけど、だけどやらなきゃいけないところがたくさんあるもんですからね、各河川については少しずつ下からということになっていきますね。なるほど、はい、河川整備を進めていくということですが、洪水対策については上流のダムでも行われているんですね、はいはい、ダムはですね、例えば大きなダムでいうとね、はい、二川ダム、椿山ダム、それから、七川ダム、はい、これは県管理なんですけど、もう一つ関西電力管理の音山ダムというのが大きなダムとしてありますね、はい、で一部ね、この県管理のダムも発電の部分があるんです。水を取るということと、はい、それから発電をするというところがあって、それで発電をするためにあんまり水を抜きすぎると困るんですよね、はい、だけど将来雨が降るなということが予想されるときは、はい、もう関西電力に頼んで、はい、それでその合意のもとに県がお願いをしたら水位をうんと下げると、そういう約束をしてもらってるんです。紀伊半島大水害の後そういうお願いをしてスキームを作ったんですけど、はい、もうすでに33回実は皆さんの知らないところで水ガーッと向いてる、先に対策をされてるわけですね。そうなんです。なるほど。それからさっき河川と言いましたけど、はい、河川に水が入りにくい、はい、それでその周りは農地であることが多いんですね、で特に紀の川の流域なんてのはそういうところが多いんですけども、国にお願いをして現在国営農地総合防災事業っていうのをやってもらっててね、はい、でこれは河川とそれからまあ水路とか、はい、それから水路がなくても水を抜くとかですね、そういうのを総合的にやらないといけないんで、河川は県がやるんですけど、残りのところは国にお願いをするというような形で今事業を進めてもらってます。なるほど、はい、では土砂災害についてはいかがですか。はいはい、集落が大きいと大規模な土砂災害が発生する場合がある。でそれの恐れのあるところなんてのは国の補助金をもらって地滑り対策としてそれを止めていくということもやってるんですけども、はい、そのスケールが小さいと、なかなか国の補助金はもらえないんですね、はい、その時は県の単独事業でその対策をしていって予防するというようなことをやっています、はい、でそれに対してはですね、今までそうは言っても3個を危なかったらやりましょうということだったんですけど、はい、もうこんなこと言ってられないので1個でもやりましょうというふうにまあしたわけです、はい、それから実際に起こっちまったらどうするかということでですね、起こった時はもう緊急対策でですね、わーっと我々がかかっていって、それで地滑りを止めるということも必要ですね、水を抜いたりする、はい、それから実際にこれはもうすでに危ないなといった時は、例えばパイルを打ち込んだりしてですね、地滑りを止めてしまうということも必要なんで、はい、この間の台風の時に南海の線路が浮きましたね、はい、南海高野線のああいう時なんか県が出動してちゃんと止めたっていうようなことがあるわけです、なるほど。ソフト対策というのも大変重要ですよね。まあそうですね、自分で、ここは危ないのか危なくないのかっていうのは知っといてもらわないといけないですね、はい、知っておく目安っていうのがですね、土砂災害警戒区域という考え方があるんです、はい、でこれは法律でですね、危険箇所というのが和歌山県って全国6位でね、
1万8千箇所もあるんですけど1万8千箇所以上で、はい、そういうところについてちゃんと診断をして、はい、危ないか危なくないかっていうのを考えて、はい、それで土砂災害警戒区域の指定をしろというようになってるんです、はい、で広島県の事故があったんですけども、はい、その時にですね和歌山県はあんまりこの警戒区域をやってなかったんで、はい、でその後5年ぐらいで全部やろうということでですね、うん、今一生懸命、はい、やっとるということもあるわけです。なるほど。でまたですね、はい、土砂災害警戒情報というのはねこれインターネットとかテレビかなんかで提供してるんですけど、これは今住んでるところ5キロメッシュぐらいにしてね、はい、それでこのぐらいの雨が降ったらどのぐらい危ないかというようなこともですね、はい、パッと分かるようにしてあるわけです、はい、でそういう時はまあちょっとこう危ないかなというようなことも考えてもらわないといけない、うん、それからですね、はい、危ないなと思った時にどこへ逃げようかなというのもありますよね、うん、はい、でそれもですね例えば川が氾濫しそうな時に川の近くへ逃げるというのはちょっとまずいですよ ね、 そうですね。だからずっと長く置いといてもらえる避難所というだけじゃなくて、はい、とりあえず逃げて難を逃れるような避難場所というのが、うん、これは地震津波と同じようにあり得るんですね、はい、でこれもちゃんと指定をしてましてね、はい、例えば安全なところ高台の平らなところとかね、うん、そういうところへこう逃げていただくような、そういう地図もちゃんと作ってあるんです、はい、そういうことをね皆さん見ていただいたらいいと思います。そうですね、うん、まあ、これからの季節大雨警報とかまた洪水警報が出ますが、はい、こう出ますと本当に災害に対する警戒を強めないといけませんよね。そうなんですね。例えば避難勧告、はい、避難指示こういうものをね出すのを科学的にやろうという試みを和歌山県はやってるわけです、はい、科学的にこういう場合はここ危ないというようなことをちゃんと見極めをつけてですね、はい、やろうということで県が中心になって避難勧告の方法についてですね、はい、基準を作ったんですね、はい、避難勧告とか指示とか出たら、はい、本当私は従ってもらいたいと思ってるんですよね。それからその時の今度は雨量の、はい、計算なんですけども、はい、気象台が出している雨量っていうのは広いんですね。あ、紀北、紀中、紀南とか、はい、まあ、こんな感じなの、あるいはせいぜい市町村、もうちょっとこうピンポイントで、はい、この辺に大きな雨が降るかどうかっていうことについてはちゃんとね気象協会という ところが予想してくれるんです、はい、でそれは有料なんですけどね、はい、それを買いまして、それで市町村にその情報を差し上げている、はい、そうするとその雨量情報と先ほどの基準とでピタッと合わせると非常に科学的な予測ができるんです、はい、それから川、これも危ないんですけど、川にはね今猛烈な勢いで監視カメラとかね、はい、そういうのをあれ水位計ですね、うん、そういうものをたくさんつけていて、でしかもねそれをこう見える化をしていて、はい、テレビ和歌山とか、NHK のデータ放送なんかでね、はい、それが見えるようになってるんですよ。なるほど。それから、まあ、先ほど言いましたような土砂災害警戒情報なんかもね、はい、参考にしてもらってちゃんと逃げてもらうということが大事だと思います、うん、でその時に、はい、今度は伝達が例えばテレビって今ちょっと言いましたけど、テレビが消える場合もありますよね、停電なんかしちゃうと。そうですね。でそうすると、こういう形でですね、はい、防災和歌山メール配信サービスなんていうのね、はい、用意してるんですね。メールで、はいはい、だからエリアメール緊急速送メールっていうのもちゃんとあるわけです、はい、それからメールだけだとですね情報に弱くてねっていう人もいるから、ラジオも大事です、はい、でラジオはそのままだとなかなか届かないという地域があるので、その届かすためにですねラジオ局に対して我々は助成をして、はい、いい中継基地をお貸しして、その代わり被害が出た時出そうな時にはですね和歌山放送でこういう被害情報あるいは防災情報をどんどん出してもらうというふうに今しているわけです、はい、それから最後に和歌山県防災ナビアプリ、これはねちょっと決定的な情報入手ツールだと思っています、はい、どこが危ないか、家族は今どうなってるか、うん、訓練にも使えますし、それから今の位置感がどこにあるかなんてのも全部わかるわけですね、これをぜひ利用してもらいたいので、はい、これは簡単でねダウンロードさえしていただければ、はい、あっという間にこれ入っちゃうんです。そうですね、もう一目瞭然ですよね。こういうことをねぜひやってもらいたいなというふうに私は思っています、はい。
近年の科学技術の進歩を踏まえて対策していくことが必要である、はい、ということ で、ね、なんか国の大規模土砂災害対策技術センターを誘致なさいましたよね。省庁移転の走りみたいなもんでしたね、はい、まさにこれどこへ立ってるかというと、あの紀伊半島大水害の時に一番被害が大きかった那智谷に立ってるわけです、はい、あの時にやっぱりいろんなことが分からなくてどうなるかなという予測がつかなかったんですね、はい、そういうことについて知見もどんどんと積み重ねて、はい、こういう時は絶対危ないというようなことが分かるようにした方がいいですよね、でその研究をですね国がここでやってくれてる、でそれが大規模土砂災害対策技術センターというところなんですね、はい、で和歌山県の職員もですね一緒に訓練をしてもらったりしてます、その合わせてこの建物としては和歌山県土砂災害啓発センターという形のところに建物を建てて、で入っていただいているわけです、はい、でそこでこの成果は多くの人にこう PR していかないといけないですね、でそういうことを合わせて我々がやっとるということであります。さまざまな対策を進めていただいているので、私たちはまず備えをするということが重要のようですね、はい、そうですね、まあ、ハードウェアは一生懸命やっていかないといけない、はい、でだけど一気に完成しませんよね、はい、それからハードウェアだけに頼るのはちょっと危ない、うん、したがってソフトウェアというか対策ですね、はい、これは情報をちゃんと入手し何が危ないかってあらかじめ分かっておいて、それで指示に従って避難をしたりすると、はい、いうことが大事じゃないかと思います。ですね、防災ナビアプリすぐにダウンロードしてほしいです、ぜひよろしくお願いします、はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございました。以上、知事と語るをお送りしました。それでは今週のプレゼントです。今週は災害用トイレセットを3人の方にプレゼントします。ではプレゼントクイズです。前半で紹介したのは1番工業技術センター、2番消費生活センター、どちらでしょうか。ご希望の方ははがきまたはきのくに21のホームページからご応募ください。はがきの宛先は郵便番号 640-8533 テレビ和歌山きのくに21の係です。応募の際は名前、住所、電話番号、年齢など必要事項をご記入ください。締め切りは7月11日水曜日必着です。では先週のプレゼント、なぎさビールの当選者です。クイズの答えは1番の自然博物館でした。おめでとうございました。きのくに21、来週は女性や高齢者の再就職を促進する就活サイクルプロジェクトと愛の血液助け合い運動月間の取り組みを紹介します。来週は時間を変更してお送りします。来週もぜひご覧ください。それでは今日はこの辺で失礼いたします。